天国と地獄、最古な二人。了解しました。望月、至急現場に急行します。警視庁捜査第一課の刑事望月彩子、必ず手柄を立ててみせますんで。正義感が強く負けず嫌い、以上に遵守するべき、その模範たるべき。しかしまたトンチンカンな容疑者捕まえて裁判を起こされそうになるかもしれませんよ。手柄を焦り空回りしているどん詰まりの女刑事、ある日猟奇的な殺人事件が発生。なんか綺麗じゃない、ここ。殺害現場に残された数々の謎、あった、被害者の手に書かれた謎の文字、ファイ。そういうことです。彩子と川原は連続殺人を疑い捜査に乗り出す。私の手柄になりますよね。容疑者として浮上したのは、マスク外しませんか、笑顔が印象的なベンチャー企業の若きやり手社長、日高陽人。人が犯人なんてありえないでしょう。しかしこの男の裏の顔は、連続殺人、いわゆるシリアルキラーってやつです。サイコパスな殺人鬼。僕が人を殺すような人に見えるのか。ほな、お前はどうなんや。手柄奪い返しに行くって言ってんの。手柄を諦めない彩子は、日高は絶対いる。次第に日高を追い詰めていく。日高さん、まだいらっしゃいますか。いた、マスヤマキ、早く現行犯逮捕します。こちらも対抗手段を取らせてもらいますよ。そしてついに手錠をかけようとしたその時、二人の魂が入れ替わる。あなた、嘘。刑事が殺人鬼に。私は刑事。殺人鬼が刑事に。こんなのもあんただって困るでしょ。ふざけすぎんだよ、じいじ。互いの肉体で生きていくことになった二人。なんか彩子ちゃん今日天使みたいなんだけど。望月さん、どうしちゃったんですか。思うところありまして、路線変更いたしました。食べたらなんか思い出すかも。まだうまくいかねえのか。あなたはどこで何をしてたんですか。私犯人になっちゃうじゃない、やってもないのに。社長、なんか警察の方のようですね。私絶対死刑じゃん。止まらない猟奇殺人。あなたは私で、私はあなたです。なんで、なんで、恐怖、なんでなの、孤独、そして人なんて殺してないんだけど。人生が逆転した二人の運命と愛。助けますよ、あなたが裏切らない限り。それはどうもありがとう。知ってますか、本当は月は太陽に、太陽は月になるはずだったんですよ。そういう言い伝えがあるらしいですよ。もしかして知ってるの。どうやったら入れ替われるのか。知ってるんでしょ。知ってんだったら教えてよ。戻っても絶対あんたのこと捕まえたりしないから。いらねえよ。絶対 100% 手柄立ててやる。二人は元に戻ることができるのか。ほら、運って言わないから。果たしてこの物語の結末は。究極のスイッチエンターテインメント、日曜劇場天国と地獄、最古な二人、1月17日夜9時スタート。初回25分拡大スペシャル。